こんにちは、ロック204チャンネルです。今回は Python での GUI の使用方法にメッセージボックス、テキスト入力についてお送りします。最初にメッセージボックスの表示について説明を行います。この例ではボタン A を押すと赤枠で示すメッセージボックスが表示されます。このコードについて説明を行っていきます。こちらがメッセージボックスを表示するコードとなります。モジュールのテイキンターよりメッセージボックスをインポートします。そしてメッセージボックスを表示するには、テイキンター .messagebooks.showinfo の後にメッセージボックスのタイトル、メッセージボックスに表示する文字列をパラメーターとして設定します。ここではタイトルに、メッセージ、表示するメッセージに、ボタン A が押されましたを設定しています。この記述がされた関数プッシュアンダーライン A を呼び出しているのは、16行目のコマンドプッシュアンダーライン A により行われています。こちらがこのコード全体を示しています。最初にインポート命令でテイキンタモジュールとメッセージボックスをインポートし、関数プッシュアンダーライン A を記述した後、関数内でメッセージボックス .showinfo でメッセージボックスを表示しています。関数の呼び出しは16行のコマンドプッシュアンダーライン A で行っています。メッセージボックスにははい、いいえを設定することもできます。ここではテイキンターの後にメッセージボックス .asks の命令を用い左のようなはい、いいえの選択肢をメッセージボックスに設定することができます。選択された選択肢は戻り値として取得することができます。戻り値ははいを押したとき True、いいえを押したとき False が値として取得されます。ここではメッセージのテキストに返り値を表示するように設定を行っています。こちらがメッセージボックスの表示、はい、いいえのプログラム全体を示しています。先ほどと同様にボタン A を押すことによりメッセージボックスが表示されるようにプログラムを記述しています。16行でボタン A が押されるとコマンドプッシュアンダーライン A でプッシュアンダーライン A 関数を呼び出しメッセージボックスを表示しています。それではメッセージボックスを表示するプログラムを実行してみます。まずこういうようなウィンドウからこのボタンを押すとメッセージボックスがこのように表示されます。単に、ここに文字列が表示されて、OK ボタンがあるものだけですね。インフォメーションですね。そして、このコードを見ていくと、こちらのように、まず最初に、Tinker モジュール、そしてメッセージボックスモジュールをインポートしてここで使用しています。Tinker.messageBox.showinfo の後に、ウィンドウのタイトルのところですね。これメッセージとして、メッセージボックスの中央にボタン A が押されましたという、そういうような形でプログラムを作っています。で、もう一回実行してみますね。で、ここで、これで、このボタンを押すとこういうふうに表示されるんですね。で、OK で消えます。はい。で、もう一つ、Yes のですね、はい、へのプログラム。これも同じような形になります。ここで表示して、これでボタンを押すと、こういうような形で、はい、いいえの選択ができます。で、ここではいを押すと、True が選択されましたというふうな形で、返り値として論理値 True が出力されています。もう一回やりますね。今度はいいえを押します。そしたら False が選択されましたというような形で、表示されるプログラムとなっています。ここで、レスプっていう変数を用意して、これに tinker.messageBox ask yes no という命令で、ここではい、いいえ、どちらかを選んでくださいという表示して、この結果をレスプに入れて、
それをメッセージのテキストとして出力するようになっています。レスプ変数は論理値ですので、文字列に変換して、表示するようになっています。1行の入力欄を表示して文字列を取得するオブジェクトを設定するには takeinter.entry 命令を使用します。パラメータは表示幅のほかフォントの種類も設定することができます。ここでは変数 tx に takeinter.entry オブジェクトを設定し、プレイス命令で表示する座標として x を100、y を100の位置に1行入力欄を表示しています。また入力された文字列は get 命令で取得することができます。こちらは1行入力欄を表示するコードの全体を示しています。13行14行で1行入力欄を表示し、関数プッシュアンダーライン A が実行されると、入力欄の文字列を取得しメッセージオブジェクトに表示するプログラムとなっています。こちらは複数行の入力欄を表示し使用する例を示しています。変数 tx アンダーラインデータにてtakeinter.text 命令で入力欄を設定しています。次にプレイス命令で表示位置と幅高さを設定し入力欄を表示しています。getText と表示されたボタンでは、複数行の入力文字データを取得する命令として get 命令を使用しますが、ここでは1行目0列より最後の文字列まで取得する記述を書いています。また入力欄の削除は delete 命令を用い行います。こちらは複数行の入力欄を使用するコードの前半を示しています。4行から5行にかけてプッシュアンダーライン A 関数で1行目0列より最後の文字列までのデータを取得し、プッシュアンダーライン B 関数で入力欄のクリアを行っています。後半のコードを示します。16行17行で複数行入力欄を設定し表示位置と幅高さを設定しています。ボタンの設定は19行から22行にかけて行っています。それでは次に1行入力欄の表示について見ていきましょう。プログラムを実行します。そうするとこのような形で1行入力欄が表示されます。そこで例えば、はじめましてというような入れますね。で、これで入ったらここで A ボタンを押してみます。そうするとこれがデータが取得されてここに表示されます。それではプログラムを見ていきましょう。ここで、こちらの方ですね。こちらの方で、これを大きくしてみます。返り値を変数 tx に入れます。takeinter.entry という命令を使って幅が50、フォントサイズがシステムフォントの12、文字ということですね。12ポイントを使って、枠をも設定し、ここで1の設定プレイスで x100、y100 の位置に表示するというものです。そしてその入力されたテキストは変数 tx.get 命令で取得しメッセージに表示するというプログラムになっています。もう一回ちょっとやってみましょうか。こういう形ですね。ここでここにデータを入れていきます。例えば1、2、ここで1、2、3と入れてやって、ここでボタン A を押してやると取得されたデータはこういうふうな形で入力できます。それでは複数行のプログラムですね。こちらの方を実行してみます。こういうような形の複数行のボックスを表示し、例えば123、567、5647、ここではじめまして。
こういうふうに入力しますね。そして Get テキストと押すと、こういう形で、データを取得することができます。また Delete テキストのボタンを押すと、こういう形で、データを消すことができます。このプログラムを見ていきましょう。ここで、tx データっていう変数を用意して、tkinter.text これで複数行のボックスを設けます。フォントをシステムフォントの12ポイントにしてやって、位置をプレイスで100、100、そして、幅を300、高さを100の大きさに設定してやります。それを表示して、こちらですね。プッシュ A が押されると、この tx データ .get って書いてやって、最初の1行の0、列目から終わりまでをデータを取得して、メッセージに表示する。プッシュ B ではデリート命令によって最初から最後までを消してやるっていうプログラムになっています。